こんにちは、ただ服を作るの泉です。今回はこの動画で紹介した薄手のコットンボイルという生地を使ってロングシャツを作っていきたいと思います。パターンはこちらの動画で紹介したシャツの本の19番のものをベースにして作っていきます。ベーシックなシャツのデザインも豊富に書いてあるのでおすすめの本です。興味のある方はぜひ見てみてください。ちなみにその本の通りに作っていくと脇の部分にシームポケットがつくんですけど、今回はそこはなしにしてただの羽織のシャツにして作っていきたいと思います。作り方もシンプルなのでぜひ挑戦してみてほしいなと思います。始まる前にちょっとだけ自己紹介をさせていただきます。30歳の時に2年間洋裁学校へ通って、その後オーダー服のプロの先生の下で服作りのノウハウを教わりました。パターン作りからソーイングまで一通りできます。今では自分の好きなように家族3人の服を作って楽しく過ごしています。肩肘張らずに楽しく洋裁を楽しみたいなという方はぜひチャンネル登録お願いします。それでは早速スタート。はい、では最初にパターンの説明だけしていきたいと思います。この本のパターンはちょっと特徴があって、今回私が作ろうと思っている19番の前開きのコートというもののパターンは19番っていう番号が振ってあるもの全部がパターンになっているわけではなくて、自分でパーツを探して写していくような形になっています。でそこがちょっと分かりにくいなって感じる方もいらっしゃると思うので、少し分かるように解説していきますね。まず袖を写します。袖は5番っていう数字が書いてあります。5番の袖を写す時に袖下 A という方の袖下の線を写していきます。袖の長さは袖口 B という長い方の袖口の方で写してください。次、ヨークですね。後ろ身ごろっていうのが1番っていう番号が書いてあるんですけど、その1番の続きに書いてあります。後ろヨークはこの袖ぐりが B というところを写します。でこの襟ぐりも B を写します。後ろヨークの切り替え線も B というものを写してください。そしてここにギャザーの止まりの合い印があるので、これもしっかり写しておいてあげてください。あとここの肩の部分は直線ではなくってなだらかなカーブになっているので、そのように写してください。そして襟ですね。襟は17番の襟を写します。これが17番の襟なんですけど、こっち側が後ろ中心で輪にして裁断するようになっています。でここに合い印があります。あとは前中心っていう場所と前端という部分があるので、前端を写してください。で今回私はこの襟の幅を少し細くしたかったんですね。なのでこの元々の襟の幅は 3.5 センチあるんですけど、私は2センチにしたいので、単純にこの上の端から 1.5 センチ平行に線を描いて、そしてここの線でカットすればパターンが出来上がりです。こんな感じですね。細くしないで太いままがいい方はもちろんそのまま使ってください。では次、前身ごろのパターンになります。前身ごろは2番です。襟ぐりの部分は襟ぐりの C、 袖ぐりの部分は袖ぐりの B という線で写してください。で注意しないといけないのが、この前中心の線と前端の線は別です。前中心には前中心の線を描いて、前端にはちゃんと前端を写してあげてください。そして付属のパターンには裾線 J というところまでしか長さがないんですね。今回のこのロングコート、ロングシャツはこの裾線 J に対してプラスで長さを書き足します。ですので書き方としては、まず裾 J までの前身ごろを写してきて、そこに足したい長さをプラスで付け加えてあげます。本にはここを20センチ延長すると書いてあるんですけど、私はちょっとね20センチだと長いかなと思ったので18センチでやってみました。
この裾線 J に対して18センチの位置で線をこうやって描いていく。で最後にここの部分を定規でつなげてあげると、この全体で18センチしっかり伸ばしてあげることができます。で最後後ろ身ごろですね。今回ポケットがないので、あとは後ろ身ごろだけです。後ろ身ごろは1番です。でこのシャツは後ろにギャザーを入れるので、実は付属のパターンにはこのセンターバック、後ろ中心までのパターンしか書いてありません。ですのでこの後ろ中心でパターンを移してあげて、その後ろ中心に対して8センチギャザーの分として8センチを平行に横に付け足してあげます。袖ぐりは袖ぐり B の線で描いてあげてください。後ろ身ごろもさっきの前と同じで、裾線 J の線に対して18センチ延長して私は描いています。でここの線の裾線 J の部分がスリット開きの止まりの位置になるので、分かるように印を書いておいてあげてください。こんな感じでパターンは OK です。そして裁断したものがこちらです。基本的に縫い代は本に書いてある通りにつけていただいていいです。ただ違う点は、私は今回ジグザグミシンやロックミシンは使わずに作るために変更した点が3つほどあります。1つ目はヨークが2枚あるということです。本の中ではヨークは1枚でしたが、今回は2枚用意しました。そして袖のパーツのこの両サイド、袖下の部分の縫い代は 1.2 センチ、あとは身ごろの方の脇の縫い代も後ろ身ごろの脇、あとは前身ごろの方の脇も縫い代は 1.2 センチにしています。そして同じ生地でバイアステープも作りました。今回は 2.5 センチ幅で作っています。バイアステープの作り方はこの動画で紹介しているので、まだ見てないよという方はぜひそちらもご覧ください。変更点は以上の3つです。この襟、今回使う生地が薄い生地で、その薄さも好きなので接着芯は片面だけにつけています。縫い代付けに関して大事なところがいくつかあります。それは縫い代をつける順番ですね。まずは袖からいきます。袖の縫い代は一番最初に袖山の縫い代をつけて横に伸ばしておく。そして袖下のところから縫い代をつけてきて、ここで直角出し。こちら側も同じように下からつけてきて、ここで直角出しをします。直角出しもこの別の動画で詳しく紹介していますので、ぜひ見てみてください。で袖口の部分は折り上げ法をします。袖下を先に全部切ってしまうのではなくって、先に下の方の縫い代を切って、この袖口を折り上げて裁断してあげてください。ヨークですね。ヨークは一番最初に横のラインの縫い代をつけます。横っていうのはこの肩の線と下の線ですね。こちらを先に縫い代をつけて少し延長をしておきます。でそれぞれ襟ぐりの部分を縫い代つけてきて、ここで直角出しで、こちらも上のところで直角出し、下のところでも直角出しをしてあげます。この下のところがこんな形になるのがポイントです。で前身ごろも一番最初に肩の線を縫い代をつけます。そしたら首周りの縫い代とアームホールの縫い代をつけます。でそれぞれぶつかったところで直角出しをします。この脇の部分ではアームホールの縫い代は延長しておいてください。で最後に脇のところから下から縫い代をつけてきて直角出しをここでもします。これは後ろ身ごろでも同じで、最初にこの横のヨークとつながる部分の縫い代をつけます。そしてアームホールの縫い代をつけてヨークとぶつかるところで直角出しで、脇の方はアームホールを先に延長しておいて、脇の方から縫い代をつけてきて、ここで直角出しをしてあげます。こんな面白い形の縫い代になれば OK です。これで裁断まで終わりました。
今回作るシャツは今のここまでが一番大変な工程です。ここが終われば本当にあっという間にできてしまいますので、ぜひ楽しんで進めていってくださいね。では実際に作っていきたいと思います。まずは前身ごろ後ろ身ごろの縫い代を折ってアイロンをかけます。あとは前身ごろの前端もそのタイミングで縫い代分を折ってアイロンをかけてください。裾の部分のアイロンを折ったら、前端を折る時には一度開いてもう一度縫い代を折ってあげます。前端と裾アイロンで三つ折りがそれぞれできたら、次に前端の裾の部分をきれいに作っていきたいと思います。一度三つ折りに折った部分をこんな感じで1センチで折った状態、裾の部分を1センチ、前端の部分を1センチ折った状態にして持ちます。今これは前身ごろの裏面がこっち側に来てます。この状態でこの前の出来上がりの線 2.5 センチで折った折り目のところでこう中表になるようにして合わせます。こっち側は前身ごろの表面が来てますよ。こんな感じで合わせたら、この裾の出来上がりの線、下から今2センチになってると思うんですけど、ここの部分をミシンで一度縫います。こんな感じで縫ったら、これを表に返してみますね。そうするとこんな感じで裾の部分が今前端がこっち側なので、こんな風に裾の部分が綺麗に仕上がります。ぜひ挑戦してみてください。ここの角はしっかり目打ちを使って生地を傷めないようにぐっと押し出してあげると、こんな感じで綺麗な角もできます。こうやって裾ができたら、こっちが裾でこっちが前端なんですけど、ここの部分をミシンのステッチで留めていきます。そしたら今の縫い目にアイロンをかけておきます。反対側の前身ごろも同じようにしてください。次に後ろ身ごろの部分にギャザーを入れてヨークをつけていきます。まずはこの後ろ身ごろのヨークとつながる部分に粗ミシンを2本入れてギャザーを入れていきます。ミシンのダイヤルを4とか5くらいに合わせて、ギャザー止まりの合い印をおそらく入れたはずなので、そこの辺りから 0.5 センチと 0.7 センチくらいで粗ミシンを入れていきます。で今のミシンの糸2本を引っ張って身ごろにギャザーを入れていきます。後ろ身ごろにこんな感じでギャザーを入れられたら、ここの場所をヨークと合わせて縫い代1センチで縫っていきます。でこの後ろ身ごろとヨークの合わせ方はこの動画で詳しく紹介していますので、そちらの方を参考にして身ごろとヨークを合わせてあげてください。ヨークと長さを合わせたら、ギャザーの部分に一度アイロンをかけておいてあげると、ギャザーの形が定まってずれないので綺麗に縫っていけるかなと思います。ミシンで縫ったらギャザーを入れた2本の粗ミシンを外しておきます。ヨークを1枚めくって縫い代を片方に倒してアイロンをかけます。この時しっかり生地をこういう風に引っ張って開いてアイロンをかけてあげてください。でもう1枚もちゃんと
元に戻してミシンで縫ったところに合わせてアイロンをかけておいてあげます。そしたら次にこのヨークと前身ごろを合わせていきます。ヨークの付け方詳しくはこちらの動画で解説していますが、ポイントは表ヨークの縫い代を 0.9 センチで先に折っておくっていうことです。そしたら前身ごろと合わせていきます。まずは裏ヨークと前身ごろを肩のところでつなげます。今縫った縫い代をヨーク側に倒してアイロンをかけます。そしたら表のヨークを上に重ねて、でここの肩の線をミシンでステッチをかけて留めていきます。次に襟を作っていきます。裏側の襟の下の縫い代を先に 0.9 センチで折ってアイロンをかけておきます。そしたら表の襟と中表に合わせて縫い代1センチでぐるっと縫っていきます。縫い始めは折り目より少し内側から縫い始めて1センチで縫っていきます。縫えたらここの縫い代をカットします。上の縫い代も半分くらいカットしておきます。縫い代をカットしたら襟を表に返します。襟の作り方も細かい部分は動画があるので、ぜひそちらの方を参考に作ってみてください。形を整えたら身ごろと合わせて縫っていきます。前身ごろと中表になるようにして合わせてピンで留めます。合い印同士をピンで留めたらミシンで縫っていきます。縫い代をアイロンで押さえたら襟をこんな感じで整えてミシンで留めていきます。こんな感じで表から見た時に裏側に襟が飛び出ているのを確認してピンで留めておきます。はい、こんな感じで襟がついたら今回はおしまいにしたいと思います。ただこの襟の部分やヨークをつける部分は今回の解説だと不十分だと思います。是非これとかこの動画で詳しく作り方を紹介しているので、そちらの方を見ながら作ってみていただけたら嬉しいなと思います。はい、ということで今回はおしまいにしたいと思います。最後まで見ていただきありがとうございました。バイバイ。